それでは今日のオードブルです。熟成魚から三重県の魚をですね、熟成させてご用意させていただきました。トマの答志島にあります。こちらのサワラを使って約2週間の熟成を氷温熟成という形で氷水の中で熟成させるんですけれども、その後ですね、赤ワインとオレンジジュースを表面に塗ってですね、少し乾かしてから炭火で炙って仕上げたたたき状になっております。右側に添えてあるものですね、白ネギなんですけども、こちらをですね、ヨーグルトで作りましたぬかですね、その中に漬け込んでからですね、その後オーブンでじっくり焼いて、マスタードと合わせたタルタルソースになっております。サワラと合わせていただいて召し上がってください。